はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。クソデッキ製造工場へようこそ。さあ本日なんですが、皆さんはジャックポット7という最強のカードをご存知でしょうか？今回はですね、ジャックポット7とかいう最強カードで勝っていく、そういうデュエルでございます。このジャックポット7どういうカードかっていうと、このカードを、デッキモンスターシャッフルするっていう効果がついてます。はい、なんでかっていうと、このカードが相手のカードの効果によって墓地へ送られた時、このカードをゲームから除外すると。例えばハンデス食らうとかね、あとあのデッキから墓地を送られるとかでもいいんですけど、で墓地を送られるとゲームから除外することができると。でこの効果によってゲームから除外された自分のジャックポット7が3枚揃った時、自分はデュエルに勝利すると。最強かということで、今回はこのジャックポット7をね、3枚除外して、勝っていく、そういうデッキになってます。どういう風に狙っていくかって言いますとですね、先日私はまやかしで、相手のデッキを破壊するっていう、まやかしボーンデッキ破壊っていうデッキ動画に知ったのを見た方ご存知でしょうか？このボーンタワーっていう、制御するボーンタワーっていうモンスターですね。これ他のアンデッド族モンスターが特殊召喚されると、デッキトップを墓地に、相手のデッキのね、上からカードを墓地送るよっていう効果なんですよ。これ相手のデッキを破壊するギミックになってるんですけども、これをですね、相手の場に送りつけるとどういうことが起きるかっていうことなわけですよ。聖騎を吸うボーンタワーを相手の盤面に送りつけて、自分はアンデッド族をめっちゃ特殊召喚すると、なんとですね、自分のデッキが破壊できるんですね。わかります？言ってる意味、自分のデッキを今日破壊していきます。で、聖騎を吸うボーンタワー一時的に相手のフィールドに送りつけると、相手の効果で、このカードがデッキから墓地に送られることになりますんで、そうなるとですね、相手の効果によって墓地を送られたので除外されるわけですよ。で、なんとこのボーンタワーさん単一制限ありませんので、ひたすらにアンデッド族を特殊召喚することにより、自分のデッキを先行1ターン目で0枚にできるんですよね。つまりですよ、確定でジャックポット7で勝てるんですね。はい、これが最強ギミックです。成功率、3% ぐらいですね。はい、成功率 3% ぐらい、30戦してやっと1回決まるみたいな確率なので、まあ真似しない方がいいんじゃないかなと思うんですけども、コンボパーツマジ多いんですよこのデッキ。まあもうちょっとね、まやかしギミック自体がそのまだ実装されてない、マスターデルに実装されてないカードがあって、まあそれが実装されるとね、ちょっと楽になるんですけども、今現状ね、実装されてるカードかなり少ないので、かなりっていうほどのように少ないのでちょっと難しいんですが、手札的にはまずまやかしのこのハジュンとか、雪娘がいて、まやかしのそのマトリョーシカ式シンクロができるハンドで、プラス、ボーンタワーをフィールド上に出せるハンド、プラス、ボーンタワーを相手のフィールドに送りつける支援の患者、これがいります。4枚から5枚。手札が4枚から5枚いるんですよ。なかなかに厳しかったね、これに関しては。撮影するのがね、頑張ってね決めてきたんで、ぜひその魂の成功シーンを皆さんにも共有したいと思います。早速いきましょう。デュエルスタンバイ。盛らずにこのデッキ勝率マジで 1% くらいなんじゃねえかな。マジで決まんねえんだけど、これはワンチャンありそうだな。なんかいけそうじゃねえこれ。これいけそうじゃねえ。ちょ、誘発マジでやめて。あ、なんもない。うるわしのまやかし、あ、じゃあ翼のまやかし、おっさん召喚で、おっさん効果はそう、おっさんは、パパ活をする女を呼ぶことができる。でだ、乳輪大回転打って、で、大回転効果で、これでいいな、というのに変える。はい、で、つらら打つだろ、でつらら振らして、でオロマイあるから、ここ一回、骨落として、で埋葬して、で馬落とせばいいんだな。来た圧倒的5枚コンボ。目付きの効果ぞ、目付き効果、このカードゲームから始まるし、墓地から制御するボーンタワーを特殊召喚。これ君にあげちゃう、これね、これ君にあげちゃう。さあ来るぞ来るぞ、覚悟はできているか。
さあスロットの大当たりの大当たりの用意をできているか。ドル箱を準備しろ。まずは俺はおぼろ車を特殊召喚してるぜ。さあ特殊召喚成功した場合ダッキの方も発動するぜ。そしてそのボーンタワーは強制効果、特殊召喚アンデッド族モンスターが特殊召喚に成功した場合相手のデッキをトップから墓地に送るぜ。効果によってな、相手のデッキ、つまりそう俺のデッキだ。俺は俺自身の手で俺のデッキを破壊する。こいつ何がしてんだバッバカな、こいつは一体何がしたい。さあ行け土雲。さあ土雲が特殊召喚に成功した場合ダッキの方も発動するぜ。さあこれによってデッキの上のカードが2枚ずつ墓地に送られる。そう俺は俺自身の手でデッキ破壊する。なんだこいつ自殺してんのかってか。違うんだな。ジャックポットセブンはカードの効果によって相手のカードの効果によって墓地に送られた場合このカードをゲームから除外するという効果を持っている。そしてジャックポットセブンが3枚ゲームから除外された場合俺はこのデュエルに勝利する。さあ大当たりの用意はできてるか。ドルバゴを用意しろ。もう天下が止まったとか思ってんだろバカめ。もう一周してやるぜ。てかそろそろジャックポットセブン落ちろ。もう一周してやるんだよ。もう一回遊べるドン。レベル1のつららにレベル2のダッキをチューニング、神経召喚過去2回目おぼろ車を特殊召喚、そしてダッキの方も発動していく。さあ懺悔の用意はできているか。いやもうそろそろ落ちろ、そろそろ落ちろ、そろそろ落ちろ、来たこれ落ちろ、あと2枚、あ来た来た、ドルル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 なんか成功確率今何千円か30戦くらいやったんで多分今成功確率 1% あー 3% くらいなんですけど30分の1なんで3.3% なんですけど、ちょっともう普通にさちょ一回デッキ破壊していい、なんかあるなんもない、よしちょ一旦普通にデッキ破壊もできるんだぜって見せるわ。プラン B よ、これがプラン B。プラン A はジャックポットセブンで勝つっていうねギミックなんですけども、まあそもそもクソリッキなんですけども、プラン B もなかなかのクソリッキっていうね。はい、でこれで相手の盤面に送りつけなくても、自分で相手のデッキを掘り切ってしまえばデッキ破壊できるっていう、相手のつまり自分のデッキを破壊するか相手のデッキを破壊するか2パターン勝ち筋があるっていうね、こういう紙デッキになってます。で聖教数ボンターを特殊召喚、分かり手やともうここでサレンダーしますね。心優しいデュエリストは見てくれるんで相手のデッキがどんどん破壊されていくので、さあ行けおぼろ車、よし。そして聖教数ボンタワーの効果、アンデッド族モンスターが特殊召喚に成功した場合相手のデッキのカードを2枚まで、墓地に送ることができる。そしてこの効果に単一性がついていない、つまりこのまやかしによる圧倒的階段シンクロによって、なんだこのデッキわかんねえ、この圧倒的階段シンクロによってお前のデッキは全てなくなるというわけだ。残念だったな。これこないだやりましたからね、これこないだ動画にしましたから、この動きはこの間動画でやった。マジ優しいじゃんこの人、全部のソリティア見てくれんじゃん、マジありがてえわ。いやこういうデッキもあるんだぜっていうのを見せられてよかったわ、サインするわ。さあカードドローできないね。このデッキ勝ち数って2個あるの強すぎか、これワンチャンなんかデッキさ破壊するかされるかみたいなさ、俺か俺以外かみたいなとこあるじゃん、だ実質ローランドデッキみたいなとこあるよね、ないかごめん。ハンド的には割といけそうだな、これなんか強そうじゃねえか、これなんか強そうだぞ、待ってくれ。とりあえずもう雪女は持ってこざるを得ない、で愚かな埋葬ある死者蘇生ある、これ最強じゃねえ、これおよそデッキを破壊するという目的においてはこれほどの強い敵ではないけどね、
まおっさん召喚、まずおっさん召喚、はい、でおっさん召喚する、でおっさん効果で、おっさん効果でダッキーに出してくる、はい、でジャッカボーランでモンスター数増やして、でボーランちゃんを特殊召喚していく。ジャックはボーランってなんかワンピースに出てきそうだけど、なんか海賊からの名前これ、ジャックはボーランってわかんないけど、で雪娘の効果で、まあ、こうやって適当にボーンタワー落とすじゃないですか。で死者蘇生発動する、いやこれ愚から埋葬でいいや、死者蘇生は温存しておこう。でメズッキーを墓地送って、でこの馬効果で馬で骨の塔を蘇生して、はい、最強じゃねこれやばこのデッキで、ほいってやって、よし、であとはひたすらにシンクロ召喚を重ねていくだけ。ぞジャック・ボーランって何なんだろうな、なんかすごい名前、なんか海賊王っぽいけど、ワンピースっぽいけどさ、なんかあれかな、伝説の海賊王みたいな、ラクテルにたどり着いた伝説の海賊王みたいな話ある、そんな話じゃない、それか未開拓の土地を切り開いた、なんかやばい、ライトロードデッキやばい、ライトロードデッキはやばいよ。ちょっと待って、ライトロードデッキは墓地肥やしたらあかんってなんか言ってた気がするおばあちゃんが言ってました、ライトロードデッキ相手に相手の墓地肥やさせたらあかんって言ってました。ちょっと止まるわけにはいきません、止まるんじゃねえぞ、行くしかねえ、行けつしぐも、やばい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 ぞ、白雪やばいぞ白雪やばいぞ、白雪やばいぞ、どれ裏返す、どれ裏返す、裏返すんだったらその11チンクのやつ裏返してくんねえかな、11チンクのやつ裏返してくんねえかな、ダッキーに特殊、はい、ねえ白雪効果で裏返されんだよね、はい、あまだ裏返したない、あれえ、あ裏返すか、どれよ、え、ちょっとボーンタワーやめよう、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 それはそれはやめよう、やばいですね、あれ俺これ先行俺だよなあ、これ先行俺だよな、あれちょおかしいな、なんか先行俺のはずなんだけど相手の盤面に5体持ってるぞ、どういうことや、わからんわからんわからないこれ、わからんわからんわからないこれ、光やぶじゃない、カオスエンペラー、終焉竜カオスエンペラー、これもさ、私なんかフィードのカードをめっちゃ墓地の分みたいな効果を思っていた気がする、え、めっちゃライフ払うやん、やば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 、おい破壊しろよ、おい俺のモンスター破壊しろ、破壊しないと墓地からまやかしちゃんたちが蘇ってこないでしょうか、ひえー一個学びを得たわ、ああ大事な大事な学びを得たわ、ライトロード相手に墓地肥やしたらあかん。